お、切れた。あ、跡形もなく。トラ、ハラ。ジークは。そんなつもりじゃ、ジーク、サイカ。悲惨なもん見せられてんな、レックスさん。何をやっとる、レックス。え、え、まさか青龍と戦う？あ、じっちゃんの背中じゃん。おお、じっちゃん、ここは、おお、すげえ。あれ、これ一番最初だよね。アルスがまた沈んでいくってところでしょ。何、どういうこと。何のためじゃろうな、じっちゃん。私らは何のためにおるんじゃろう。ブレイドとして生まれ、眠り、気が遠くなるほどの時を過ごし、そしてアルスとなってもまた気が遠くなるほどの時を過ごし、やがてあのように消えていく。考えたことはあるか。定まらぬ目的の中、永劫ともいえる時を過ごすこと。それは、人はいい。限られた時の中、限られたことだけを考え生きればよいのじゃからな。お前たちが羨ましいぞ。なあ、教えてくれ、レックス。わしはどうすればいい。お前を背に乗せ、この海原を漂っていれば、それでいいのか。それがわしの全てなのか。そんなの俺に聞かれてもわからないよ。なんでそんなこと聞くんだよ。おかしいよ、みんなおかしいよ。さすがにじっちゃんとは戦わないんだね。よかった、ボコボコにされるもんな。あ、戻ってきたと思ったら、あれ、え、でも、カラー版だよ。あれ、リベラリタルショ、諸島じゃないの。リベラリタス諸島、島諸群。お帰りなさい。え、遅かったじゃない。ああ、どこをほっつき歩いてたのよ。ホムラ、光。さあ、ご飯にしましょう。今日はレックスの好きなもの、たくさんこしらえたんですよ。まさに楽園。何これ。いや、これもでも夢だよね。はい、たくさん食べてね。これ試されてるんじゃないの、これ。パン、どれがいい？え、ああ、それじゃあ、それと、それを。はい、どうぞ。ありがとう。そうだ、ワイン飲む？で、レックスはまだ無理か。光、何かあった？何って？いや、なんか妙に優しいからさ。やだ、私いつもこんなものよ。そうかな。ああ、もうレックス、食事の前に手を洗わないなんてお行儀が悪すぎます。さあ、早く手を洗ってきてください。
ああ、ごめん。なんだか光みたいだな、ホムラ。ちゃんと洗いました？本当だ、うん、ちょっときつい。大丈夫。じゃあ、いただきましょう。いただきます。いただきます。おいしい。当然です。この私が作ったんですから。今度は私が作ろうかな。ひかりちゃんはダメ、料理下手でしょ。なんで？ズバッと言ったね。いいじゃない、私だってレックスに料理作ってあげたいもの。ダメです。レックスがお腹壊したらどうするんですか？グイグイ行くね。ひどい。いくらなんでもそこまでじゃないわよ。まあまあ、二人とも、俺どっちに作ってもらっても嬉しいよ。嬉しい。ああ、もう何が何だか分からなくなっちゃった。レックス、なんでかな、俺なんでこんなとこに来ちゃったんだろう。みんなが違うんだ。みんな俺のこといじめられたね。二人は俺何か悪いことしたのかな。もうやめましょう、父様。え、やっぱ見せられてたんだ。でもホムラはそれを知ってたの？お？え？おおおお？みんな。レックス。なんでみんなここにおんのや。ワイは確か。見たかったのだ、お前たちの心の形を。父様、この声は。お、あんたは。ご対面。私の名はクラウス、この世界の創造主が。お前たちの姿をずっと見てきた。何を考え、何を望み、何を成し得てきたのかを。さっきのはあんたが。そうだ、今のお前たちではない、別の形、もう一人の姿、それを見たかった。もう一人やて。なんや、みんなあんなもん抱えとる言うんか。あれがワイらの本心言うんか。おお、みんなそれぞれ見せられてたんだ。まさかカメちゃんも。どうやらお前らも似たようなもん見せられたみたいやな。気色悪い。何様のつもりや。あれはお前たちが抱えている恐怖だ。わけわからん。あなたは何が目的なのです？あまり気分の良いものではありませんでしたが。紳士的だな、白虎。幾清掃の時を経て、人がどう変わったのか、どこへ行こうとしているのか、それを確かめたかった。失望したか？いや、今私の前にいるのは、今のお前たちだ。それで十分だ。神様、俺はホムラと出会ってここまで来た。ここは本当に楽園なのか？
あんたは。すべてを見せよう、私の。そして、この星の記憶を。かつて世界では、今とは比較にならぬほどの生存競争が繰り広げられていた。その姿は醜く、しかし美しくもあった。人は何のために生きる？誰のために？己のためだ。渇望し追い求める姿は、人に備わった本来の姿だ。だが、私はそれを良しとしなかった。人に対して絶望していた。私はその解決を外へと求めた。ある日、私はゲートと出会った。ゲート？それが何のために我々の前に現れたのかわからない。だが、それはある可能性を秘めていた。可能性？我々の世界は一つだけではない。多くの世界が互いの存在を知覚せぬまま重なり合って併存している。ゲートはそれら多元的な世界をつなぐものだった。パラレルワールドってやつか。私は禁断の扉を開いた。それで世界が変わると信じて。モルスと呼ばれる大地をお前たちは見てきたはずだ。あれが私の世界の末路。私がゲートを開いたことで、多くの人や物が遥か彼方の次元へと消えていった。残ったのは、モルスの地の廃墟と、私の半身だ。え？その体は？どうなってんの？私の半身は、いずこかの次元に存在する。だが、それも、そっち側は見えないの？消えるとは？向こう側の私がついえる時が近づいているからだ。父様が。私は愚かだった。愚かであるがゆえに全てを失った。私は残ったこの半身の消滅を願ったが、それは叶わなかった。なんか反省してますな。これは罰だ。ゼノブレ1の残だと違うね。神が私の犯した罪に下した罰なのだ。神。私ができることは一つだけだった。犯した罪を償うというな。私はこの世界を再生させると誓った。まず私が作ったのは、崩壊した物質を再生する能力を持った分子体だった。お前たちが雲海と呼ぶものだ。雲海は接触した物質を分解し、かつて世界を作り上げていた物質へと再構成させる力を持っている。そうして、崩壊した世界を私は少しずつだが再生していった。次に私は生命の再生を行った。かつて存在したすべての生命の記憶を持った素子。おお、コアクリスタルだ。お前たちがコアクリスタルと呼んでいる物質を雲海へと放った。
放たれたコアクリスタルは雲海の分子構造と結びつき新たな生命核を形成した。生命核はやがて微細な生命体アルスへと変化し、それは次第に大型のものとなっていった。人はどこで生まれた？やがて宿した生命情報をもとにアルスたちは純粋な生命体を生み出した。生み出された生命体は長い年月を経て、あれ？人になった？新たな人間となっていった。え？人ってアルスだったってこと？我々はそうしてこの世界に誕生したのか？だが、そうして誕生した世界を私は信じていなかった。また繰り返すのではないか、また私のようなものが現れるのではないか、その疑念を払うために私はもう一つの計画を実行した。それがブレイドだ。ウーシア、ロゴス、プネウマと呼ばれるプネウマ、トリニティプロセッサーがその要だった。しかしウーシアは時空転移現象とともに消えていた。私は残されたロゴスとプネウマにブレイドの管理を任せた。ロゴスがメツだよね。プネウマがオムラ。今はそう呼ばれているお前たちのことだ。プネウマ、それが私。ちょっとダサいな。管理とは？ブレイドの中核であるコアクリスタルは外界からの到達や同調した人間の生命体としての情報だけでなく、その人間との間に培われた経験や感情までをもロゴスとプネウマへ送る機能を持っている。送られた情報は蓄積され、新たな進化コードをコアクリスタルへと送り返す。送り返された進化コードはさらなるブレイドを生み出し、そのブレイドはやがてアルスとなり、次なる生命体を創出してゆく。命の記憶の循環は私を作り出したのだ。なんと遠大な、気の遠くなるような話じゃ。俺たちはそうやって命が繰り返されることによって生まれた。元の世界の犠牲と引き換えに。そうだ。だがわずかに生き残った者たちもいた。へえ。お前たちもモルスの地で見てきたはずだ。いたいた。生きながらえた人の姿。グルドゥ。元人間だったんだ。あのモンスターたちは、もしかして、元は人間？本来。コアクリスタルは人の脳細胞の代わりとして生み出されたもの。永劫の命を求めた人の業の結晶だ。その慣れの果てがあの姿か。だがそれはブレイドをアルスを作り出す短所ともなった。それを礎と見るか犠牲と取るか、答えはそれぞれか。じいちゃんまとめに入った。そして誕生した我々はあなたが思うように変わっていたのでしょうか？どう思う？私にはとても。そう、先にお前たちが体験したあの幻、あれもまたお前たちの持つ心の側面だ。そしてあの男、おお、マルベーニ。
人は何かを失った時にその理由を求めようとする。自分の中に、他人の中に、誰かに定義してほしい。ああ、過去はダメ。お前は何者なのかということを。なんと孤独な存在か。しかしそれもまた人なのだろう。私はそれら全ての情報に触れ、そして確信した。お前たちはかつての私たちから何一つとして変わっていないと。残念。だから放置したのだ。500年の昔、あの男がここへとたどり着いた際、ロゴスとプネウマを持ち去ったことを、ブレイドとして実体化したロゴスが世界を消滅させようとしたことを。おかしいよ。世界を再生したかったんだろ。ならなんで。運命。運命。そうなる運命。そうにしかならない運命。私の罪は永久に償うことができない。そんな。定款だった。私は再びただ消えることを望んだ。だが何かが変わった。それがレックス、お前とプネウマだ。俺とホムラと光。本来あり得るはずのない再同調、そして命の共有。そして世界の消滅後、沈黙を守り通していたゲートが再び動き始めた。レックスよ、今お前とプネウマが行使している力はゲートの力だ。お、遥か次元の彼方から漏れ出してくる。我々には知覚し得ない力なのだ。神を超えた。もしかしたら世界は変わるのかもしれない。あ、聖伝部隊すげえ。え、今これ今の話。この振動はロゴスだ。メツがこの世界すべてを消し去ろうとしている。マジかよ。なんだって。あれも元はお前と同じプロセッサー。善も悪もない。ゲートの力使えるの。あれを突き動かしているのは衝動だ。マルベーニという人間が抱いた絶望だ。そうか、やっぱり俺があの時感じたのは間違ってなかったんだ。レックス。レックス、お前の望みは決まってる。滅を止める。止めてどうする。一発ぶん殴って、それから酒でも酌み交わすかな。青春だな。サルベージャーの合言葉その6。出た。殴り合った後は飲んで忘れろ、忘れた後は肩を組めってね。まあ俺はまだ飲める年じゃないんだけど。誰も突っ込まないな。そうか、ちょっと笑った気がする。プネウマ、いやホムラと光か。何でしょう。すまなかったな、お前たちに全てを背負わせてしまった。え、ラスボスだと思ったのにな。感謝してます。違うんだ、父様。父様のおかげで私たちはレックスに、みんなに出会えた。最高の思い出です。
お父様、覚醒させられた。ここの全ての情報と権限をお前に譲渡した。え、役に立ててくれ。はい、アイオン使えちゃうよね、レックス。なんだい。私はもうじき消える。その時ゲートもまたこの世界から消えるだろう。お前たちの力を行使できる時間は限られている。わかった、なんとかやってみるよ。頼んだぞ。父様いいやつだったな。世界滅ぼしたけど。クラウスさん、この世界のことまだ諦めてる？今はお前たちに出会えてよかったと思っている。そっか、なら俺の答えと同じだね。おう、ありがとう、俺たちを産んでくれて。答え合わせできた。私は再び君に向き合えるだろうか、ガラテア。おお、あの女の人か。さあホムラ、メツはどこ？彼がいるとしたらあそこしかない。どこ？教えて。すべてのデバイスの要、世界を破壊するためにだけ作られたデバイス。アイオン。アイオン。メツの言ってたやつか。え？メツが操縦しちゃう感じ？よし、そこに行こう。よし、パーティー編成変わりました。あれ、またニアがドライバーになってるけど。あれ、まあいいや、とりあえずこれで神の部屋。神様、クラウスさん、私はもうじき消える。その時ゲートもまたこの世界から消えるだろう。お前たちの力を行使できる時間は限られている。頼んだぞ、ウマラと光、それにレックス。まあ、任しとけ。うん、やっぱりレベル3じゃないや、あの3人技を見たい。もう一回ニアをブレードに。よし、この編成で行こう。